常磐病院の職員の皆さん、猛暑の中いかがお過ごしでしょうか。再び川上渓谷にやってきました。それでは行ってきます。とっても冷たくて気持ちいいです。皆さんいかがだったでしょうか。良い子の皆さんは絶対真似しないように、ちゃんと滝行するためのロープがありますけれども、多分ちゃんと慎重に行かないと溺れそうでした。というわけで来週も暑さに負けずに元気にお仕事いってらっしゃい。